本日の企画はなんと女装して男の子になってみようという企画です。待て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 。そして、まあ、僕だけだとちょっと失敗する可能性があるんで、さらに女の子に近づくような人材を用意しました。ご登場いただきましょう。みわちゃんです。どうぞ。こんにちは。元とろけるの相方みわです。よろしくお願いします。はい、みわくんです、まあね、僕よりかちょっと中性的な顔してるんで、うん、彼の方が近づくんじゃないかと。どうでしょう。じゃあ早速ね、男の子になっていきましょう。はい、始まりました。メイクのお時間でございます。これは今何してるんですか。これは今ですね、下地を塗っていってます。これが噂に言うファンデーションってやつですね。いえ、BB クリームって。そうなんです、 BB クリームというものですね。ファンデーションは一切使いませんよ今回はね。いや、ファンデーション使っていきます。使います。この後ファンデーションがっつり使いますからね。うわ、塗ると違う、真っ白になってきた。これ塗るとどうなるんですか。これ塗るとですね、あの先ほど BB クリーム塗った時にちょっとテカリがあったと思うんですけれども、はい、そのテカリを抑えてくれる効果がありますので。素晴らしい。そんな効果があるんですね、ファンデーションには。はい、完成いたしました。今からマスカラをつけていきたいと思います。お願いします先生。目を開けてください。はい、バッチリ開けました。目開けてください。つけまつけまつけまつげ、つけまつけバチーン。つけまつけまつけまつげ。つけますよ。はい、ちょっと痛いですよ。眼球に手入れますよ。入れないで。ちょっと痛いですけどね。入れないで。眼球に、はい、はい、左。あの反射光が出ちゃうんだ。目の中アイライン引きたいから、眼球にアイライン引きたいから、ちょっと眼球にアイライン引かせてよ。こっちだけ上げて、こっちだけ上げて。そうなんですか。アイライン、はい。ということで早速女装の方が完了しました。服も着替えて可愛くなりました。テーマは柴咲コウです。それではご覧ください。3、2、1、キュッ。キャハー、どうも柴咲コウです。実に面白い、実に面白い。いかがでしょうかね、可愛いでしょ。動画完了しました。私のテーマが本田翼さんです。3、2、1、あ、全部敵のせいだ。じゃあ、今回の企画は、女装企画ということで、はい、以上で終わりということで、はい、はい、じゃあ、また元の姿に戻りましょう。あ、でもね、ほら、せっかく綺麗になったしね、ね、ほら、ちょっとね、ほら、外に遊びに、外に遊びに行こう、外に遊びに行こう。最後までご覧いただきありがとうございます。オルタナチャンネルのチャンネル登録はこちらから、スマホの方は説明文から登録してください。それではまた来週、バイバイ。